今週のですね、まあ、共和党のニュースなんですけど、はい、共和党を支える、うん、ピンクスライムメディアっていうのがどんどん今増えてるピンクスライムメディアということで、なんすかこれピンクスライムメディアって何ですか、はい、っていう話なんですよ、はい、ぜひぜひお願いします、はい、で、まあ、これそのピンクスライムって何ですかっていうとですね、うん、生肉とかをやるとき増量するために、うん調理用油とか使ってたような切り落とし肉とか殺菌のためのアンモニア処理をされた水増し用の材料ですねはい、はい、これちょっとまあよく、まあ、フェイク肉、まあ、そう昔ミートホープ問題っていうのは日本でもあったじゃないですか、なんかありましたね、懐かしいな、肉の専門家って言われてて、はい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 、いろんなものを入れてやるやつだから、まあ、ハンバーガーのパテとか、ね、ナゲットとかにもそういうのいろいろ入ってるんじゃないのとかいう話はあるんですよ。はい、でこれが、今ピンクスライムメディアっていうのにピンクスライムのメディア、はい、それはどういうことですか。要するに出物とか出所不明なものを入れちゃってるっていう、うん、メディアが出所不明な怪しいメディアが増えてるってこと、怪しいニュースを出してるっていうことで、まあ出所不明な肉を出してるのと同じで、なんか気持ち悪いな、出所不明なニュースを元に、はい、ほら、あったじゃないですか、投票用紙に GPS をつけるだとか、はいはい、あ出所不明、あゲートウェイパンディットとかあの辺ですか、そう ああいうメディアのことね、フランクフルト銃撃戦だとか、はい、のああいうメディア出てきましたね、それは全然この出所不明なニュース、出所の不明なニュースでしたね、それを普通に、はい、真に受けてた人たちが、はい、まあ、いたわけです、はい、で2020年の大統領選よりも、はい、さらに今年混乱すると来年の選挙言われてますね。確かにでこれが、はい、まあインターネットの普及によって、はい、地方紙がまず弱体化しました。ああそうですね、地方紙はどんどん潰れてます。アメリカの地方紙ですね、はい、そうすると、まあ、地方紙面白いんですよね、いろんな、そうです、ローカルの情報が、ね、でこの弱体化した地方紙が倒産したりとか、うん、いろいろしてて、はい、もう発信力がなくなってきてるんで、はいはいはい、ニュース砂漠っていう言葉ができた。あ、はいはいはい、はい、それは、はい、一時期すごく言われてましたね。そうです、はい、本番組ではあんまり取り上げない、ね、一回取り上げたかな、うん、地方紙がちょっとまずいっていうのは、はい、でそうするとジャーナリズムには金はないけど、うん、政治絡みには金があるっていう言葉がちょっとアメリカにあるらしいんです。つまり何ですか、はい、地方のそういう個別のニュースは取り扱わずに、はい、それがなんかゲートウェイパンディットみたいなメディアになるとトラフィックが取れるから、うん、どんどん過激な政治とかそっちの方に発信、うん、そんな感じです、そんな感じです。要するに普通にだった情報があるじゃないですか、はいはい、でそれをそのまま報じても、うん、そんな金にならないんですけど、これは陰謀なんじゃないかっていう風になってくると、みんなカーッと頭に血が昇って、はい、拡散だって言っていくので、すごく政治絡み の、はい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 、陰謀論チックにすると一気に儲かるっていう流れです。でこれ既存のメディア、要するに地方紙とかが潰れて、うん、地方紙が持ってたサイトが、うん、なんか乗っ取られたりとかするんですか。弱体化した地方紙をロビー企業がですね、はいはいはい、まあ、ロビー企業とは言ってないんですけど実際はどっかからお金が入ったロビー企業が次々にアメリカの地方の、はいはい、新聞社を買収してですね、なるほどね、それで、そういう構図ですね、はい、地方の情報をネットで吸収してるんですけど、まあ、要は地方紙の社員は解雇するんですよ。それで生成 AI でニュース記事を今量産して、はい、してますね、してます。いや、ゲートウェイパンディットまさにそれですよね。そうです。でマガ系のフェイクニュースをバンバン出してるということなんですよ。なるほどなるほど。で今言われてるの、まあ、トラフィック稼げますからね。そうですね。今言われてるのが、はい、まあ例えば、うん、学校の先生が、うん、まあ、アファーマティブアクションをして、はいはい、白人をないがしろにして、はいはい、黒人を合格させたっていうのが、はい、分かりましたとかいう、なるほどね、はいはい、出してます、そういうふうにどんどんニュースをそういうのを作っていくっていうことですかね。しかもそれはAI 使えば、うん、チャットボットとか、はい、チャット GPT とか、そういうもので作れば、まあ、記事を作ると、それっぽい記事を作っていく、確かにできます。であと、はい、まあ、LGBT に配慮してて、うん、どっかの知事が優遇策をしたとか、はいはい、まあ、そんな風な話とかをどんどん作ってるって。要するに、フェイクニュースか。フェイクニュースが溢れるのか。まあ、要するに、民主党の人権系をとにかく叩き潰すために、どんどん
あのマガ系のフェイクニュースだと、まあ、これまさに2020年の大統領選の時と同じように、はいはい、あれで我々一回経験しましたからね、はい、すごく激しいものがあったんですけど、はいね、それをさらに2024年はもっとピンクスライムメディアが巨大化していると、ニュース砂漠を塗り替えるピンクスライムメディアというふうに、まあ、これちょっと戦略系用語をちょっと2つお出しますか、わざわざ出しておいてください。233ですかね、はい、これです、はい、ニュース砂漠を、うん、このピンクスライムメディアが乗り切ってる。でピンクスライムって何ですかっていうと、はい、もうこの偽装肉ですね。偽装肉メディア水増しした偽装肉かさ増しメディアっていう感じですか。そうです。本当にでも今 の新アメリカの新聞なんかやっぱり見ててもそうなんですけど、うん、本当に正しく取材ができるで、うん、しっかりした記事を記者を抱えてるのって、うん、本当にインターネットで生き残ってるわずかの社であって、うん、あとは本当にひどくなってますね、クオリティがということだと思います、うん、そうジャーナリズムの会社には金がないっていうのはそうだと思います、まあうん、大手のねニューヨークタイムズ、うん、ワシントンポストとかあとウォールストリートジャーナルクラスはまだいいですよ。しかも結構そのトラフィックの分が実売の、紙よりも全然インターネットでのトラフィックの方が、うん、電子版がすごい好調だったりするので、はい、まだそこには希望はありますよね、はい、しっかりとしたジャーナリズムやってます、はい、ところがですねこういうゲートウェイパンディットなどの、はいはい、方だとですね、はい、もう簡単にフェイクどんどんやってくるっていうのは非常に恐ろしい状況になってるということですね。だからやっぱりこの裏で、はいうんやっぱりこう普通の純粋なメディアはもうお金がなくなってるんですよね、うんうんはいはい、ところが、うん、フェイクニュースを出す団体っていうのは、うん、まず一つはどっかからの、はいまあ、政治系のお金が、はい、ロビー系のお金が入りやすい、はい、これだから前のあれの時では何でしたっけ、うん法輪功のやつあったじゃないですか、うんはいはいはい、あれもだいぶね大統領選の時にはものすごい勢いで伸びたエポックタイムズか、はい、ありましたね。だからやっぱりお金が入りやすいっていうのが一つですよね、はいはい、宗教団体からね。だからもう一個は、はい、やっぱり騙された人がガンガン拡散しやすいっていう陰謀論系っていうのは、うん、やっぱカーッと熱くなってですね、はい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 、ついに俺だけ真実を気づいたということで危ない危ない危ない友達とかにシェアしたくなってどんどんアメリカ大統領選こんなことあったよと、ドミニオンのね州表記自体は、はい、民主党が乗っ取ってたらしいぞと、集計機はもう2年前とか3年前になんか見た光景だな、そういうふうな話が出てきたら、ねはい、どんどん拡散されていくわけですよ。で大元のニュースがフェイクニュースだって分かった時に拡散されて削除されたとしても、はい、もうすでに一、はい、回編集されたやつとか、ね、もうコピーがバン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 出回ってるので、はい、そうだ、それを消すのがすごく大変になるというふうな形ですね。正しいニュースが広まるのがコストがかかっちゃってるという状況だということですね、はい、ということでこのニュース砂漠化のところにピンクスライムメディアが今回の選挙も来年も入ってくるということで、はい、奥山さん楽しみですね。いやまずいな本当に怖いですね。ただ今日本だとトランプ大統領マニアみたいな人はだいぶ減りましたよね、はい、一時期に比べると、まあそうですね、親便とか言ってる人最近いないじゃないですか。親便っていやこれは来年また出てきますよきっと。また出てくるんですか、はい、いやー、はい、でも